皆さんこんにちは、滝沢勝也でございます。勝也オブザ滝沢でございます。滝沢道場へようこそ。滝沢道場、本日は6日目の動画でございます。ゴールデンウィーク特別企画、短期集中型ウンタラサムシングブラブラって感じで、そんな感じのことをやらせていただいているんですけれども、皆さんバリバリ練習していただいておりますでしょうか。本日6日目の動画はお話の動画でございます。5日目の動画も結構そのピッキングがウンタラカンタラとピッキングがウンタラカンタラみたいな感じです。結構話が多かったんですけれども、6日目はもう完璧話だけです。話だけ、具体的な練習法とか、なんかここをこうしてくれ、こうこうしてくれとかその全くなくて、なんかこんな意識をしてねとか、なんかこんな感じで考えてねっていう感じのもう話だけでございますので、レンダレン、パタレン、なんでもいいんですけども、まあ皆さんもね、好きな練習とか苦手な練習とかバーッと続けながら動画をご覧いただけますと幸いでございます。話だけの動画でございます。今回に関してはレッツスタート。何の話かと申しますと、何の話を今日するのかと申しますと、簡単に言うと体のコントロール、体の操縦という話です。体のコントロール、体の操縦、こういったら皆さんびっくりするかもしれないですけども、そんなことねえよって思うかもしれないんですけども、僕ね、個人的にね、野球とかそのサッカーとか水泳とか、ああいうスポーツあるじゃないですか。ああいうスポーツとこのギターとかベースとかピアノとかドラムとかもその楽器、その文化系のもの、皆さんはその別々のものって考えてるかもしれないんですけども、僕はね、もうまるっきり同じものだと考えてるんですよ。スポーツとギター、スポーツとベース、もうスポーツとドラム、もう何でもかんでもそのね、同じフィールド、同じ土俵だと考えてるんです。それなんでかっていうと、要は体の操縦、なわけですよ。スポーツにしても楽器にしろ、こんな感じの動きをすればこうなるに違いない、こんな感じの動きをすればいいパフォーマンスができるに違いない、こんな感じすればこういう結果になるに違いないというイメージを、体の操縦を駆使してやってるわけじゃないですか。例えばそのボールを投げます。で、そのボールが違う方向に飛んでっちゃいました。で、それ何が悪いのかっていうと、それはまあね、その力加減だったり、その手首の振り方とかってあるかもしれないんですけれども、とどのつまりは体のコントロールの話なわけですよ。あそこに投げたい、で、これをこうすればいい、これはこうすればいい、けどちょっとこう、ね、微妙にこうブレちゃった、で、ずれちゃった、これはその体のコントロールがなってないっていう話ですよね。体のコントロールの精度が悪い。ダーツとかもそうですよね。なんかこう、ペッと投げましたっつって、で、このね、まあ、うまくブルに入ればいいけども、ブルに入らなかったとき、何が起こってるかっていうと、その自分がイメージしている形、動きを再現できてなかったときなわけですよ。そんな感じで、その体のコントロール、体の操縦を、この精度を高めるほど、その楽器に関しても、そのスポーツにしても、その熟練度、習得度がどんどん上げることができて、そのいわゆる上手くなる、上達するっていう形になるかと思うんですけども、どうでしょうか。そんなフィールドで見ていくと、その体のコントロール、体の操縦をいかに、マスターしていくか、習得していくことが、大事なわけです。なので、その体のコントロールが上手ければ、ちょっと筋肉とかさ、いろいろそういうのがあるけれども、結構いろんなことにその、ね、精通してくるというか共通してくると思うんですよね。ちょっとそんな意識をしてほしいというお話でございます。で、その第一歩として、ちょっと2つあります。第一歩。体幹という話と力を抜くという話です。体幹と力を抜くという話。まず1つ目がその体幹という話。体の幹ですよね。体の軸でございます。この背骨からこうバーッとこうね、てっぺんまでバーッと割るわけなんですけども、この体の軸をしっかりこの安定させたいという話なんですよ。皆様の中にこういう人いませんか？皆さん自身がこんな感じになってませんか？まず、背中が丸まっちゃってるとか、肩が上がっちゃってるとか、あとなんか覗き込むようになっちゃってるとか、こんな感じでその体の軸がぶれてしまうとすげえ負担かかるんですよ。なんでかっていうと、その体がこう例えば、なんだろうな、根っこを覗き込むようにして、こうなんかね、体が曲がってますとか、なったりとかすると、この自然と曲がってしまってる体を直そうとする力、つまりこの踏ん張ろうとする力がまず必要になってしまって、余計なところに力が入っているところからスタートになってしまうから、この制御する力プラスアルファでこうね、またこうね、腕を振ったりとかすると、変なところにまた力入っちゃったりとかして、いらない力、いらない考え方、いらない体の使い方をどうしてもしてしまうんです。なので、そのね、ピッキングをひたすら繰り返す、左手を、ね、フィンガリングするっていう、この純度の高い動きからどんどん遠ざかってしまうんですよ。なので、まずこの安定させた状態、体をしっかりさせた状態をまず意識してみていただきたいんです。こんなこと言ったらちょっとあれかもしれないですけども、なんかこう、動画とかさ、いろいろ見る中でさ、ちょっとこの人、少し違和感あるなとか、なんかこの人、様になってないなって思ったことはありませんか？なんかちょっと不思議だなとかって。で、そういうのなんでかっていうのをこうね、掘り下げていくと、体幹がブレてることがほぼほぼなんですよ。
で、体幹がブレてしまっていると、なんかこう見た目がちょっとあんまかっこよくなかったりとか、その様になってなかったりとか、なんかざっくりその様になっている、様になっているなんて言い方するんですけども、これ結構ね、あながちね、馬鹿にできなくて、様になっているっていうのはね、本当体幹がしっかりしているから、その、ね、無駄な動きがないように見えるんです。無駄な動きがないから、すごい違和感なく、すごい自然にやっているように、力なくやっているように見えますし、変に見える、違和感がある様になったりっていうのは、なんかこう、ぎこちないというか、なんか変なところに力が入ったりとか、ね、その背骨が曲がったりとかするっていう、そんな感じなんですよ。なんで、まず皆さん意識していただきたいのは、まず体幹をしっかりするということ。地べたにあぐらかいてます、椅子に座ってます、立って練習してます、まあ、いろんなパターンがあると思うんですけども、体幹に関してはもうどのパターンでも絶対一緒。例えば僕みたいにその、ね、椅子に座ってるって感じだったら、普通に椅子に座らないですよ、こうすんと。で、この時にさ、その、椅子に座っているだけだったらさ、その体が右向いたりとかさ、左向いたりとかするわけないじゃないですか。こう、普通に楽に、こう、ポンと普通にまっすぐ座ればいいんです。楽に。で、この楽に座った状態をキープしたままギターを構えればいいんですけれども、ギターを構えた時に、どういうわけか、芝を覗き込みたくて、なんかこう、覗いちゃったりとか、ピッキングをする時にその力が入っちゃって、右肩がめちゃめちゃ上がるとか、なんか肘をついてしまうとか、なんかそんな感じで、こうね、体の軸がブレてしまう方、俺のことやんけってなった方いらっしゃいますでしょうか。そうならないように気をつけていただきたいんです。今、座りました。おー、まっすぐ座りました。楽です。超楽です。超楽しんです。ちょっと尻が、椅子が硬くて尻が痛いけど、で、この状態でそのままギターを持ちました。どうですか、自然じゃないですか。自分で言うのもなんですけどもね、すごいめちゃめちゃ自然というか様になっているように見えませんか。違和感ないですよね。どっかに力が入っているとか、体がぶれているとか、そんなの全くなくて、すげえ自然に見えませんか。自然体というか、ナチュラルというか、こんな状態を、目指していただきたいんです。様になっているというのはあながちバカにできないという話なんですよ。で、一連の練習、それともパタパタ練習をしながら、続けていくという感じです。体幹をぜひ意識してくださいませ。で、体幹をしっかりさせるためにまた3つ、気をつけたいことがあります。それはギターの持ち方なんですけれども、まず1つ目、引き寄せるということ。2つ目、寝かせないということ。で、3つ目、この空間を持たせるということ。順番にいきましょう。まず1個目、引き寄せる。あぐらかいてても椅子に座ってても立っていても一緒です。ギターをまず体の近い位置に引き寄せましょう。この体からその遠い位置にギターがあったりとかすると腕も伸ばさなきゃいけないし、ね、この目線も持ってかなきゃいけないし、なおかつ、ね、すごい中ぐらいに安定しないからその、ね、腰を持ってかなきゃいけないわけですよ。こうするとすげえ、なんか変な人に見えませんか。だって僕はギター弾いてさ、どうしたのみたいな。けどそうじゃなくて、もうギターを、ね、体に引きつける。座って弾いてる場合だったら、もう右ももにバシンと、つけましょう。右ももつけね、ドーンと。もうこれ以上、ギターこっちに来ねえよってぐらい、つけましょう。で、二つ目。ついついこの芝を覗き込みたいんですけれども、見たいんですけれども、こうやって覗き込むのはですね、NG です。で、覗き込めないからといって、ギターを寝かす人が結構いらっしゃいます。こんな感じで。これ、めっちゃ NG。ギターの芝はね、見えないのがね、デフォルトなんですよ。見えないのが普通なんです。もうイメージとして、なんかこんな感じ。皆さんがこう目線があったとするじゃないですか。なんかもうこんな感じでもう弾いてるような感じ。芝に直接見えないんですよ。なんでこうね、見えないじゃん、どこに指があるのか分かんないってなるかもしれないですけども、この辺を完全に使うわけなんですよね。そうですね、見えたとしても本当こんな感じ。こういう感じでがっつり芝が見えることはまずないと思ってください。こんな感じ。もしくはもうこういう感じ。芝、フレットとかもほぼ見えない状態で、弾いていくのが普通という感じなんで、ちょっともう手元見えないよみたいな感じでこうなっちゃうかもしれないですけども、しっかりとこう寝かさずに立てて弾きましょう。で、3つ目。これ何気に一番大事なポイントかもしれないです。ネックを前に出して、ここの空間を広く保ってください。この空間を広く保ちます。僕がこう正面向いてたとしましょう。正面向いてます。で、正面向いたときに体とギターをこう平行にすると、左手をこう引っ込めなきゃいけないから、すげえ窮屈になるんですよ。けど、こうじゃなくて、体が向こう向いてたならば、ギターを45度以上にこう、ね、開いていただきたいんです。僕の場合結構開くんで、こんな感じです。正面向くと。いつもこんな感じでね、構えてるからさ、なんか普通にこう、ギターが正面から見えるかもしれないですけども、僕の体結構もこみてるんですよ。正面見てこんな感じ。こんな感じ。で、この空間を広く保つと何が起こるかっていうと、その手首がすごい自由利くんで、楽に運指をすることができるんです。最初にやった、パタパタ練習の時かな。パタパタ練習の時にやったら、その親指をその真ん中に添えるなんて言ってたじゃないですか。この真ん中に添えるのも、肘をこういう感じで引っ込めながらやってると結構窮屈に感じるんですよ。でもこうじゃなくて、この
空間を広く保って、その左手の骨に銃を確保すると親指をね、いろんなところに持っていくこともできるし、あとこのフィンガリングとかも結構自由になるんです。こんな感じで、もうどこにも行けるぜ、ウェヘーってな感じで、こんな感じで引き寄せる、そして立てる、でそして根っこを前に出す、この3つを守っていただくと、その体幹をしっかり保ったまま、いいフォームが作れるかと思いますので、ちょっとその意識をしてみてくださいませ。で、2つ目、力を入れないということに関して、もう1日目から僕はそのリラックスできるだけ力を抜いてたって話をしているんですけれども、なんでそんだけ力を抜くか、力をやるのかっていうと、余計なところに力を入れたくないっていうのがまず一つあるんですよ。さっき言ったようにその体幹がぶれてます、この背骨が曲がっているのをこの支える筋力を使いながら、このピッキングの筋力も使うなんてやったりとかするとすげえ疲れてしまうんで、できる限りその全身からもう力を抜いて必要なところだけ動かすっていう意識をしていただきたいんです。で、もう一つ、仕事量ってあるじゃないですか。仕事量、例えばその一弦でこのピッキングを、ピックで一弦をこう弾く仕事量ってありますよね。このある程度この理科の実験のやつです。理科の話のやつです。仕事量、この仕事量ってすげえちっちゃいんですよ。すげえちっちゃいんです。短距離走とかのそのクラッチングスタートをしてこうね、オニオンマークゲッサッゴーみたいな感じでこう走ったりとかするときにすっげえこう瞬発力を使うから、まあ、すげえめちゃめちゃこう力むじゃないですか。けどあの時そのなんだっけ、こうその全身でそのね、力んでそのね、走ってる間とかもですね、全力でその全身の筋肉を使うかっていうと、自分の体をその素早い速さで動かすっていうその仕事量が必要だから、その仕事量を生み出すためにその筋力とかを使ったりとかするわけなんですけれども、ピックを使って一弦を弾くっていうこの仕事量ってすっげえちっちゃいじゃないですか。例えばそのクラッチングスタートからその自分の体をその全速力までマックスまで持っていく仕事量を100だとしたならばこのピッキングに使う仕事量って100なわけがないですよね。100使ったらまあ元気出ちゃいますけども、で逆にそのこのピッキングするこの力の加減、この仕事量100だとしたならば100でいきたいんですよ。で、100未満だと、もちろんその、ね、ピックが一弦を弾き切ることができなくて、ね、うーってなっちゃうんですけども、100でいきたい。で、これを1000とかにしちゃうと、ね、余計にその力が入っちゃって、こうね、わけわかんないことになってしまうんで、100ならば100のままいきたいです。必要な仕事量だけでピッキングをしていきたいっていう、ちょっと僕のその思惑というか狙いがあります。で、そんな感じで、ね、その100なら100でこう続けていくと、どんどんそのね、練習を続けることもできるし、単純に疲れないっていうのもありますし、そのね、無駄なところに力を入れなくても済むというのもありますし、とにかくそんな感じでメリットがいろいろあるんで、このピックが一弦を弾くっていう仕事量が100だとしならば、100のまま、まあ、100以上は102ぐらいだったら別にですけどね、まあ、これが200、300とかならないように、意識をして、で同じ力加減を、そして同じ動きをひたすら続けていただけるんです。そんな感じで、その力加減に関してもちょっと意識をしながらやっていただくと、もしとこの体のコントロールっていうのが上手くなってくるかなという感じでございます。そんな感じ。で、その6日目に関しては先ほど、言った通り、まあ、お話ばっかりな感じでしたけれども、そんなことを意識しながら、これからまた練習を続けてみてくださいませ。何度も言うんですけども、その上手くなるっていうのは基本的に体のコントロールが上手になるということです。体の操縦が長けていく、体の操縦の精度が高まるということです。で、その精度を高めるためには、まあ、その体を安定させないといけませんし、で、その安定させるためにはね、ギターを引き寄せるとか、寝かせないとか、根っこマイナスみたいなのを意識していただくと、で、できるだけ力を抜く、そんな感じの意識をして、これから練習をしていただくと、もうちょっと良くなってくるかと思いますので、今日の話をいろいろ燃やしながら、練習をしてみてくださいませ。そんな感じ、以上でございます。滝沢道場6日目は、そんな感じで体のコントロールを習得するためにはどうしたらいいかという話でございました。ぜひ参考にしてみてくださいませ。そして毎回最後にはなりますけれども、私、滝沢勝さんにツイッターなどをやっております。TIKAJAWA、滝沢という名前で、ツイッターやっておりますので、もしよければフォローしてみてくださいませ。そちらの方にですね、なんかいろいろこの新着情報みたいなのも載せておりますので、ぜひチェックしていただきますと幸いでございます。それでは、明日は7日目でございます。7日目は、クロマチック練習っていうちょっと地味な練習が登場します。今まで右手練習して、左手練習して、で、昨日今日でこうなんか意識の話みたいなのをしましたけども、明日からこうね、左手と右手のこのシンクロ、このリンク、このね、一緒の組み合わせ
噛み合わせとかを練習していきますので、ぜひとも楽しみにしていただければという感じでございます。それではまた明日も夜6時に滝沢道場でお会いいたしましょう。さようなら、パハハイ。